冬瓜のしみじみスープ作りましょう。具材は冬瓜、うまみとコラーゲンの手羽中と生姜。まずは両端を切って安定させてから半分に切ると切りやすいですよ。種はスプーンを使うと取り出しやすいです。冬瓜は小ぶりなものを選ぶと切るのも楽だし、一度に使い切れて安心。冬まで持つという冬瓜も一度包丁を入れるとあまり日持ちがしませんからね。皮を剥いて一口大に切りますが、ここで一手間、面取りをお願いします。煮崩れなし、でも口の中ではとろける冬瓜になってくれますよ。煮込み用のお鍋にごま油と千切りにした生姜を入れて中火にかけます。香りがしてきたら冬瓜を入れて全体に油が回るように炒めます。このまま蓋をして弱火。こうすると味しみがいいんです。その間に手羽中を焼きます。やや強火で両面をしっかりこんがり焼いて旨味を閉じ込めます。後で煮込むので中まで火を通さなくても大丈夫。お鍋の蓋を開けて冬瓜から水分が出ていたら冬瓜がかぶるくらいの水を足して焼いておいた手羽中、調味料を加えて弱めの中火で15分くらい煮込みます。途中アクは取ってくださいね。火を止めてしばらく置いてから冬瓜が透き通っていたら出来上がり。鶏のうまみがぎゅっと染み込んだ冬瓜がたまりません。黒胡椒を振って千切りのしそをのせてどうぞ。疲れがほぐれる優しいスープです。